午後の部の3キロ ×3 分、ここも5人が挑戦します。寺選手は上り下り全部主導権を握っていきたいと言ってます。黒田選手はまとめる走りを、土井森選手は1本目は様子見でついていって、2本目しっかりペース上げて、3本目も維持でつくと、田島選手も維持でまとめるといったところです。いきますね、よーいスタート。はい、1本目飛ばしてますね。木田が上りも下りも出場権握るって言ってた。あ、言ってました。いいですね。これならまだペース遅くならないですか。宮本がちょっと出遅れてるかい。運転席は黒川選手です。3本目で追加しました。はい、ここはきつい登りだ。はい、登り意識してよ。登り終わってちょっとだと500だよね。はい、すごい、いいペースなんじゃないのこれ。随分と、まあ、1分15だよ。これ3分切るんじゃないですか。1日入りの1キロ、うん、いいっすね、うん、ここからもう相田さん行っちゃっていいですか。うん、501分25、いいペースだよ。弱気になるなよ。はい、1キロ2分50はい、2分58 59 3分はい、3分2はい、3分6悪くないよ。午前の組も3分4で通過してってるからね。こっからだよ。はい、次2分54、5でいけるからね。これはね、このところはね、ずっと後ろでいいっす、別に。ないっすか。うん。前入っちゃっていいよ。前入っちゃいますか。上森は3本目ですから。1本目様子を見るって言ったんだけどね、見せ場作りたくなっちゃった。調子がいいです。でも宮本が落ち着いてんじゃないの。あんまきついじゃない。今回この午前中このここまで水止まれなかったでしょ。あ、寒かったです。普通に行きましょう、まっすぐ、うん。いや、まだ行かなくていい。うん、ずっと後ろでいいっす。あ、でも U ターンしなきゃいけないのか。あ、でもいいよ、行った後に U ターンすればいいっす。あ、了解です。ここも U ターンしますね。うん、でも前回、午前中1本目は全員まとまってたでしょ。ちょっと陣之助さんが前でゴールして、ラスト500だけでしょ。この時点でこればらけてるもんね。でも結構早いです。やっぱ木田さんの入りが3秒ぐらい早かったですよね。うん、田島離れてる後ろ。田島は結構離れました、うん、いいよ、そのままで。はい、今5分43いいペースだね。随分上がったな、これは。はい、5分53 54 55 56 57 58はい、5分58はい、6分12でっかい水溜まりすぎたら一気にまた行っちゃって。
全然ペース速いのよ。でも、陣之助と同じぐらいかな、これ。そうっすね。5年組もでも2キロは6分ちょうどぐらい行ったんだ。6分切るぐらい行きました。2分48だったんで、うん、次のこっちの帰りが、うん、めっちゃ上がったんですよ。2分50、52か。7分35で通過。はい、1本目8分55。はい、この登り対応。おい、宮本いいぞ。最後まで首振らないでいこうな。9、6、7、8、9、10、11、12。はい、9分14、15、16、17。はい、ラスト。はい、9分31、32、33、34、35、36、37、38、39。はい、9分39秒。はい、10秒前。はい、しっかり計画通り行けるようにいきます。位置について、よーい、スタート。はい、逃走の計画しっかり考えて。こっちに2分、結構ゆっくりと2分50秒できるんで。ずっと後ろでいいよ。はい、分かりました。2本目は黒田ついていくぐらいのこと言ってたんだけどね。多分もう途中で変えて合わせるかなって走ってみて。どうも1本目様子を見るっつって1本目離れちゃったじゃん。入るんだよね。動きいいんですけどね。ラストも最後まで、最後の1秒2秒はもっと上げられるはずじゃん。最後までね、駆け抜けられないからね。きついな。これも2本目はこの最後の折り返しての、うん、上りが一番きついですね、うん、そこからはもう流れでいけるんですよ。3分というか、こっちどれだけ攻めるかって長く感じですよ、うん。田島走ればいいんだけどな。上も触れてますもんね。田島の方が9分45よりも相当速そうな気がする。まあ9分39速いんだけど。9分45は遅いっす。しかもラスト1キロで3分。これ速いよ。2分38、39、40。はい、いいペース。はい、積極的で、2分50。はい、田島に2分55、悪くないよ、悪くない。今日はそれぞれ作戦があるだろうからね、言わない。本当はなんかラストが切れるわけじゃないからどんどん行くっつって。涼しいから黒が一気に良くなってきたよ。キラーね、陣之助でしょ、こうやってグッて行けるからいいよね。確かに出たら出ますもんね。これね、黒川選手も真似してほしいところですよ。追いつくからね、ちゃんとね。君一回離れたら追いつかないからね。
それは家では絶対行けますもんね、北さん絶対に、うん、フェースと離れても戻ってきますもんね、絶対。あ、4分23。宮本強えな。これまだ抜かなくていいよ、ずっとこのままで後ろからで。たまには登りを下から見てみたいです。よくいいっす、確かに登ってるとこ見たいですもんね。めっちゃ強いじゃないですか、こっちこんだけ攻めれたらいいですね、うん、宮本この中間層は本当は強いよ、あいつの武器だよね。3キロも強いけど強いですもんね。ただラストがね、異常に、まあ、ラストが強くなれば本当にいいんだけど、登りだもんね。俺の予想だと木田はこれまた上がってきます。またね、ラスト1キロは来ると思う。はい、5分45。ポールが見えない。3分1秒ぐらいになってますね。6分ちょうど、いいよ。6分6。はい、6分10、6分11。宮本強えな。8分台に行く、行きますよ。いや、8分台は絶対行くね。黒田はでもあえて2本目は攻めないこと言ってたからね。お茶の坂この辺からも行った方がいいな、抜かしちゃいましょう。はい、ラストラスト、はい、いいぞいいぞ、逃げ切れよ逃げ切れよ。はい、ラスト8分43。宮本首振るな。8分50。あ、8分53、54、55、56、57、58、59。はい、9分2、3、4、5。はい、9分9、10、11、12、13、14。9、32、33、34、35、36、37、38。あと30秒ね。はい、何回も言うけど、きつくなってくると最初の計画が忘れがちになるから、最後まで3本しっかりまとめることを考えて、しっかりやってみましょう。はい、トータルで27分45まとめてくるよ。あと10秒ね。さあ、並びましょう。はい、位置について、よーい、スタート!はい、ラスト1本!はい、メンバー勝ち取るんだぞ。田島は根性が売りだから。あれね、もう一回り全てが変わればね、強くなるんだよ。そうそう、すげえアップダウンだね、こうやって見ると。いや、もっとでも首振ってねえか、絞れてきましたね。木田がね、やっぱ気持ちが入ってるね。2本目あれだから気がしますね。はい、田島登り得意なはずだぞ。
はい、5区走ったんだよ、頑張れ。はい、ドイモリーよ。ドイモリーじゃん。田島何入ってた靴？見ます。はい、どうもあれ、開けるな、開けるな。宮本強えな。宮本いいよ。ここでさ、3分切って入れたらいいよね。めちゃくちゃいいですよ。でもここ3分は切れねえから、今2分27これ200くらいなんだよね。ここ切ったらバカですよ。宮本がガクッとしちゃいけないね。そこだけが課題だね。こういうの粘り切ったら本当に大したもんだよ。プラド4000強かったからな。強かったっす。はい、2分50はい、次の線で稼げるからな。はい、3分はい、3分後はい、いいペースだ。いけるぞ。3分8だ、今。はい、宮本、ここ課題だよ。このラスト何秒、数秒で来れる、その秒差で来れるかどうかが一番の勝負だからね。ガクッと落ちないんだぞ。2キロまで行ったらなんとか粘れるからな、みんな。あの前の車じゃないな。これずっと後ろついていていいから、はい、背奥も乗っけて。はい、この上り意識するよ。ここの登りきつく感じる？きついっすね。もうこっちから帰ってきた時はやっぱきついっすね。3本目特に、うん、右が早かったんで3本目みんな梅子前組は全然3分後ぐらいで行ってもらう。黒田やっぱ涼しいだけあるな。強くなってきたね。強くなってきました。強いっすね。ロードになるとやっぱ変わりますよね、人は。こういうものもいいんじゃないですか。これラスト増える位置に。最後登りたかね、あれね。スパートしようがないだろ。見た感じ、お前が一番スパート出てたもん。マジっすか。9分45だけど。あ、もういいタイム出るよね。はい、ラスト挑戦してみよう。いいタイム出るぞ。今5分50。はい、6分。はい、6分5。いいタイムだ、いいタイムだ。はい、この上り。宮本、ここでガクッと落ちた意味ないぞ。ここで行くぞ、宮本。はい、上り切ってから、ここ。辛いとこ粘るよ。はい、7分45。はい、木田まだ射程圏内だ。はい、ラスト9分。はい、9、4、5、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27。お疲れさん。
最後まで追い込め追い込め。さあ走り切るよ。はい、頑張れ頑張れ。よーし、よーしよしよし。